ば、 TikTok 撮ったばっかりだから幼稚園の先生になってた。あなたの理想はゆり子様、本日もポチッとありがとうございます。ということで皆様、家事育児お仕事お疲れ様でございます。本日はゆり子様の育児放棄のルール。今日は赤ちゃんを預けてる時の私の過ごし方を動画にできたらなと思って撮ってきました。はい、ということで見ていただけたらと思います。はい、どうぞ。おはようございます。今は朝の6時50分です。マヤダンがピーヒャラを起きました。おもちとミルクをあげます。はい、ということで配信しながらミルク作ったりとか、なんだかんだ洗濯物したりとか、一時、一旦終わってですね、仮眠を取りたいと思います。マヤダンちゃんはこれで寝てくれたら最高なんですけど、あとなたちゃんがぐずりぐずりになったらちょっと様子見て遊びたいと思います。それではおやすみなさい。はよ。おぱんちゅうさん。ちょっとしたら外行くよ。はい、ということでナータンを預けてきました。お母さんに今日はね、赤坂に来ました。なんかハリーポッターのなんかやってた。めっちゃハリーポッター、全部ハリーポッターやん。ということで今日はこのジムに行ってきたいと思います。出産してからマジで運動してなさすぎて超心配。大丈夫かな。なんでこのエレベーターめっちゃ狭エレベーター狭すぎて笑う。やばくない？ちょっと一人分で終わりなんだけど。こんな狭いエレベーター初めて乗った。ジムウェアに着替えました。足どちらでもいいので、90度に。お膝持ち上げていただいて、これを大きく股関節ぐーっと回していきます。うん、いいですね。しっかりぐーっと回していきます。ゆっくり回していきます。こいつをぐーっと、うん、いいですね。そ位置を調整していきますね。もう筋肉の使い方うまい証拠ですよ。はい、いいですよ、いいですよ。今のに踏ん張っていきましょう。ラスト1回いやー、ナイスファイトでした今の。では3キロ、めっちゃ重い。3キロでゆっくりいきましょう。うん、いいですよ。バッチリです。バッチリです。ああ、ゆっくり。ゆーっくり戻してください。あ、今のペースいいですね。うん、これであと残り3回いきましょう。これで肩のこの筋肉を伸ばしている状態なので、普段ここにめっちゃ力入りやすいなんですけど。はい、ということで運動が終わりました。久々に運動したから疲れた。ということでいただきます。で、次はエステ受けたいと思います。
ということで次は浅草に来ました。次は撮影のお仕事です。さっきも撮影か、違う、さっきは映る側だけど今日、今からは撮る側。どこだろう、撮影のところ。1階って書いてあるのかな。充電がね、マジあとね 1% ぐらいしかないんだよ。迷いまくり。お疲れ様です。ということで撮影が終わりました。はい、今現在8時になりました。ちょっとお先に私は帰らせていただくので、これから、おばあちゃんお母さんのところに行ってナータンの元に行きたいと思います。やっぱ電車で爆睡しちゃった。目ガビガビ。スタバに寄って、スタバはもうシャンクスコーン爆食いして寝ました。で到着。笑ってる。ということで、今1時ですかね、配信が終わりました。配信が終わって今からお風呂に入りたいと思います。お腹空いちゃったか。トゲピーも寝る時間だよ。トゲピーも寝るよ。待って、うんちした？え、おむつシート外します。夜を共に過ごしますか。はい、ということで皆様本日も見てくれてありがとうございました。よろしかったらチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。これから2人で寝たいと思います。寝れる？あなたは寝れるか分かんないんですけど、私はすごく眠たいので眠たいと思います。じゃあ皆さんまたね。おやすみなさーい。